やばい、くしゃみ出る、くしゃみ。ね。ちょっと待って、ちょっと待って。危ね。これよそ行きのくしゃみでありますからね。これは皆さんの前ではよそ行きのくしゃみをしますから、本来のくしゃみはこんなもんではありませんよ。